ガンダムシリーズでは子供に深い傷を残したり、ガンダムに乗せて戦場へ駆り立てるような親、いわゆる毒親が数々登場します。その毒親率の高さから毒親博覧会と言われることもあります。さらに中には毒親という枠では収まらず、物語の元凶といえるレベルの人物も登場しました。そこで今回はガンダムシリーズが誇る最低な親について見ていきたいと思います。なお、本動画はコミュニティでのアンケート内容および動画コメント欄から選ばせていただいたものとなります。皆様たくさんのコメントありがとうございました。気になる方はぜひコミュニティの方もご覧ください。それでは始めましょう。アウラマハハイバル。まず劇場版シードフリーダムからファウンデーション王国の女王でありアコードの生みの親であるアウラです。彼女を簡単に説明するのであれば、主義思想ではなく自分勝手な感情で世界を支配しようとした人物です。アウラはもともとディランダルのデスティニープランに賛同しており、遺伝子によって人を選別し適正で役割を決める世界を作ろうとしていました。このプランにおける支配者の役割を担う存在としてアウラは究極のコーディネーターであるアコードを生み出しています。しかし小説版を見る限り、アウラがアコードを支配者にしようとしたのは同じくコーディネーター研究者だった幽連響への対抗心が大きな理由でした。つまり親同士の競争に勝つため、自分の子供が支配者となる世界を作ろうとしていたと解釈できることになります。シードシリーズではディランダルをはじめ極端なやり方で世界を支配しようとした人物が多く登場しますが、彼らは思想や主義はともかく彼らなりに世界や未来のことを考えて動いています。その点アウラは自分が作り上げた子供たちこそ響の子供より優れていて世界を支配するにふさわしいという陽気な考えで人類を支配しようとしていました。そんな自分勝手に他人を操ろうとする姿勢を響から君はとことん傲慢と苦言を呈されています。また器も小さく、劇中では響の子供であるキラの挑発に乗り感情任せに行動して貴重なレクイエムをミレニアムめがけて撃つという子供の足を引っ張るというミスも犯していました。そのため劇場版公開後にはアウラの幼稚さを見た視聴者の中にはかつてのラスボスたちの評価を改めるという声が多数上がるという不思議な光景も見られました。幽連響。続いてシードからキラとカガリの親でありコーディネーター制作者である幽連響です。彼を一言で表現するなら子供すら実験体にするマッドサイエンティストでしょう。響は親の要望通りに遺伝子調整をすることで望まれた性質を持った子供を生み出す研究をしていました。しかし母体の不安定さから親の要望通りの子供が誕生しないケースもあったようです。そこで響は人工子宮を利用して理想通りの子供を作り出せるよう実験を繰り返していきました。しかしいつからか最高のコーディネーターを生み出すという自分の理想のため何人もの胎児を物のように使い捨てにします。それだけには飽き足らず、しまいには自分の実子であるキラすら実験体にしました。その結果キラは最高のコーディネーターとして誕生するのですが、それはキラの望んだ力ではなく後にキラを苦しめることになります。なお本人はよりいいものを求めることが幸せにつながると考えていたので、少なくとも生まれる子供や人類の幸せを考えていたのは確かでしょう。しかし子供を実験体にしただけでなく子供の望まない力を与えたことで結果的にキラを戦いへと巻き込んでしまいました。そのため意図はどうであれ毒親であることには間違いないのですが、アウラの登場により幸せを考えていただけましという評価に落ち着くあたり、コズミックイラの世界がいかに地獄なのかがわかるのではないでしょうか。アルダフラガ。続いてシードシリーズからムーラフラガの実親でありラウル・クルーゼを生み出した張本人のアルです。アルの人物表に関しては作中でクルーゼが言っていた己の死すら金で買えると思い上がった愚か者という言葉が的確ではないでしょうか。アルはもともと性格や人間性が最悪で、ムーにも子供の頃から傲慢、横暴、疑り深いという痛烈な評価を受けていました。また妻との関係も悪いようで、妻の影響を強く受けたムーが自分の後を継ぐのに納得できず、自分のクローンを生み出して後継にしようと考えます。なお
クローンは倫理観ゆるゆるのコズミックイラの世界ですら禁忌とされていましたが、アルはそれを平然と破り、響に資金援助をちらつかせ、無理やりクルーゼを生み出したのです。その後、クルーゼに徹底的な英才教育を施すのですが、クローンゆえに寿命が短いという欠点を抱えていたことを知るや否や見捨て、ムーを後継者にしようとします。これがクルーゼの世界に対する憎悪を抱かせるきっかけとなり、劇中における数々の悲劇を生み出すことになりました。そのためシード本編におけるキラ周りの不幸の元凶は大体あると言っても過言ではありません。また響とは違い、子供の幸せではなく自分の後継が欲しいという至極自分勝手な理由でクルーゼを生み出していることからも、アウラと並ぶ毒親として評価されることもあるようです。ただ昔の写真ではムーを肩車し自然な笑顔を見せるアルの姿が見られるため、実子に対する愛情のある時期までは持っていたのかもしれません。ナディア・ロナ。続いてガンダム F91 からベラロナの母親であるナディア・ロナです。彼女を簡単に説明するなら、気に入らないことからは逃げて自分の意思だけは通そうとするわがまま女でしょう。ロナ家の娘ながら家の思想を気に入らなかったナディアは、夫であるカロッゾがロナ家のために尽くす姿に嫌気がさし、ベラを連れてシオ・フェアチャイルドと駆け落ち、しかし後にロナ家の追跡から逃れるために娘をシオの元に置いて行方をくらませました。このように自分が自由になるために責任から逃れ、娘すら置き去りにする自分勝手な人間となっています。その姿勢はロナ家の人間からも嫌われており、父であるマイッツァー・ロナからは高貴な生まれも考えずに感情だけに走る女と評されていました。ただ娘への愛情は一応あるようで、ロナ家に戻ったベラを彼らの計画に加担させないよう連れ出そうとしています。実際ロナ家の貴族主義はあまりにも極端な思想のため、彼らの在り方をおかしいと感じるナディアの感性は至って普通です。とはいえロナ家の生まれという責任と向き合ったベラからすれば、ナディアの姿勢は自分勝手に逃げ回っているだけに映ったため拒絶されていました。ちなみにナディアがロナ家から逃げたことは、カロッゾが仮面をかぶる一因となっており、彼女が感情のまま自分勝手に生きたせいで本編における悲劇を招いたとも考えられます。鉄仮面。同じくガンダム F91 からベラロナのジップである鉄仮面ことカロッゾ・ロナです。殺人兵器バグを放ち無差別大量殺戮を行うなど、ラスボスとしてはまさにドゲドウな人物です。さらに劇中では実情をモビルスーツから引きずり出し、パイロットスーツを着ているとはいえ何もない宇宙空間へと放り出しました。ガンダムシリーズに毒親は数多く存在しますが、実子に手をかけるまでいった人物は少なく、そういう意味ではカロッゾはトップレベルのクズ親と解釈することができます。ただ生来の毒親かと言われると難しい部分があります。まずカロッゾが鉄仮面をかぶることになったのは、妻のナディアが自身を捨てシオと駆け落ちしたことが大きな要因です。映画では分かりにくくなっていますが、ナディアに裏切られたことは彼の心に暗い影を落としており、漫画ガンダム F90 ファステストフォーミュラでは家族の話をされた際にひどく落ち込んでいる様子を見せています。むしろそもそもカロッゾはイリムコでロナ家の人間ではなかったにもかかわらず、マイッツァーやハウゼリーの理想実現のために仮面をかぶったという経緯があるので、一方的に責めるべきではないと考えることもできます。そのためネット上では毒親というよりもナディアをはじめ周囲の人物たちに狂わされたかわいそうな人という評価を受けている印象があります。パトリック・ザラ。続いてシードからアスラン・ザラのジップであるパトリック・ザラです。作中でのアスランとパトリックの関係は一目見ればわかるほど冷え切ったもので、軍人としての最低限の関わり合いしかしていません。またアスランの婚約者であるラクスが遭難した際には、政治的パフォーマンスの一環としてアスランを救助に向かわせるなど、息子すら政治利用することも厭わない一面もあります。さらにアスランとの問答の際には、向かってきたアスランの肩を撃ち抜くなど、息子であろうと躊躇なく銃口を向ける一面も見せています。ただパトリックからすれば、最重要機密であるジャスティスをどこかに隠し、地球連合のシャトルで帰還するというアスランの怪しすぎる行動を見れば、息子であっても銃を向けざるを得なかったとも言えます。また愛情がないわけでもなく、
妻レノアとアスランの写った写真をデスクの上に常に飾っていたり、クルーゼからアスランを撃ってもいいのか聞かれた際には一瞬返事に詰まるなど、息子への思いが垣間見えるシーンもあります。とはいえ、息子への思いよりも妻の命を奪ったナチュラルへの憎悪がはるかに強く、ナチュラルを一人残らず殲滅しようとするパトリックと平和を求めるアスランの道が最後まで交わることはありませんでした。そのためパトリックも考えとやり方は極端すぎる上にクズ親の部類ではあるものの、世界に狂わされたかわいそうな人物という意見を見ることも多くあります。カマリア・レイ。続いて機動戦士ガンダムからアムロの母親であるカマリア・レイです。彼女の特徴はその身勝手さでしょう。もともとアムロは地球で暮らしていましたが、父であるテムの仕事の都合で宇宙へと転居することになりました。その際、カマリアはテムとの関係が冷えていたことや宇宙の暮らしが馴染めないという理由でテムと幼いアムロから離れ地球で暮らすことにしました。この決断によりアムロは親の愛情を一身に受けられず育ち、暗い影を落とすことになります。また地球で再会した際にはジオン兵に銃を向けたアムロに対してすさんだねなど過酷な戦場をくぐり抜けてきたアムロの苦しみを理解しようともせず、否定するような言葉を吐いていました。一方でカマリア自身はアムロを愛しており、アムロの僕を愛してないのという問いかけに対して子供を愛さない母親がいるものかいと返しています。ただそもそも自分を優先して別の男を作ったくせして帰ってきた息子の事情を理解せず、自身の常識を押し付けて否定する無神経さ、さらに本人は息子を愛していると思っている点が立ちが悪いと感じる方も多いようです。とはいえその立ちの悪さが他シリーズの毒親と比べ妙にリアリティがあるため、一番現実にいそうな毒親と評価する方も多いようです。ちなみに漫画ピューリッツァーではカマリアはそんな自分の想像力のなさや身勝手さを悔いていたことからもアムロへの愛情は本物だったと伺えます。モニカ・アノー。続いてガンダム F91 からシーブック・アノーの母親であるモニカ・アノーです。まず他の人物と比べるとモニカの毒親度はかなり低いと言えるでしょう。モニカは F91 の開発にかまけて家をおろそかにしていましたが、子供たちへの愛情がなかったわけではなく、 F91 の回戦に子供たちに教えたあやとりを取り入れるなど家族とのつながりを大事にしていました。またクロスボーンヴァンガードによるフロンティアコロニーへの侵攻が始まると子供たちを探し回ったり、息子が F91 に乗っているのを知って衝撃を受けるなど真っ当な感性の持ち主でもあります。さらに彼の夫であるレズリー・ヤノーがシリーズ屈指の聖人で、モニカの仕事人間ぶりを理解した上でシーブックたちに十分な愛情を注いで育ててくれたおかげもあり、息子たちも最初は家を空けていた母への確執があったもののあっさりと和解していました。最終決戦では息子のノルモビルスーツを整備したり、セシリーを探そうとするシーブックに手を貸すなど母親的な役割を果たしています。そのためあくまで仕事が忙しくて家に帰れなかっただけという見方ができる人物で、そこまでのクズ親ではないと捉える方が多いようです。余談ですが、小説版ではそれなりのクズで自身の仕事に奔走するあまり、子供たちにも産みたくて産んだわけじゃないとまで言い放っています。プロスペラ。続いて水星の魔女からエリクトサマヤの母親であるプロスペラ・マーキュリーです。プロスペラに関しては毒親か否かは非常に意見が分かれるところでしょう。少なくとも中盤までの動向を見ていれば、実情をガンダムにした上に娘のクローンであるスレッタを生み出し洗脳して自身の復讐のためにガンダムで戦わせるという行為から、シリーズでも屈指の毒親という印象を受けていた方も多く見られます。しかし実際は復讐心を封じ込めてガンダムの中でしか生きられないエリクトのための世界を作ろうと奔走しながら、クローンであるスレッタのことも娘として愛していました。そのため劇中ではエリクトの宿るエアリアルが自分で動けるようになった後は最終的にスレッタの幸せを考え決別しています。また中盤までのうさんくさい行動の数々も冷静に考えてみれば筋は通ったもので、特に毒親と言えるものでもないでしょう。ただ仮面をつけて素顔を隠していることや話し方が怖すぎることによって視聴者からすると
全ての行動に裏があるように見えていたのも、プロスペラが悪い大人と感じさせられていた一因にもなっているのかもしれません。ただ、全体的には、夫も仲間も恩師も皆殺しにされながら、復讐心を押し込めて仇と協力し、愛娘のために残り少ない命を捧げていた子供思いの母親だったと捉えることもできるのではないでしょうか。フランクリン・ヴィラン。やめないか。最後に、機動戦士ゼータガンダムからカミーユ・ヴィランの父親であるフランクリン・ヴィランです。カマリアが母親の中で最もリアリティのあるクズ親キャラとするなら、父親の中で最も現実にいそうなクズはフランクリンではないでしょうか。まずフランクリンは物語が始まった時点で若い愛人に夢中になっていたせいで、息子妻との関係が冷めきり家庭を崩壊させています。頭に血も上りやすく、妻であるヒルダやカミーユに愛人について言及された際は容赦なく拳を振るうなど DV 男の性質も備えています。またヒルダがティターンズの作戦で殺された際、作戦立案したバスクに詰め寄るも愛人にとって都合が良かったのではと言われ、何も返せずブリッジで気まずい空気になっていました。またカミーユ、エマと共にマーク2に乗ってアーガマに合流するも、自己保身と愛人への未練からアストナージを人質に取った後リック・ディアスを強奪して逃亡。さらに自分を追撃してきたカミーユにビームピストルを乱射しながら、撃つのか親をと都合のいい時だけ父を破りながら、私だって親の務めは果たしてきたと自分を正当化するクズっぷりを発揮しました。このように家庭崩壊の原因を作った上に、妻が殺されても強く言い返せず、息子ではなく愛人に執着し裏切るという言い逃れもできない毒親ぶりは、数々の毒親を見てきたシリーズファンの心にも強烈に残っており、シリーズで一番のクズ親に挙げる方も少なくありません。ということで以上、ガンダムシリーズが誇る最低な親10選でした。ちなみにアンケートでは、他に逆襲のシャアに登場したアデナウアータラヤやガンダムユニコーンのカーディアスビストを挙げている方もいました。宇宙世紀ものは作品数が多い分、毒親も多く登場する傾向があるように感じます。一方でシードは無印だけでも数々の毒親を生み出していることから、作中世界のすさみっぷりも伝わるのではないでしょうか。ぜひ皆様が印象に残っている最低な親もコメントで教えていただけたら嬉しいです。今回は以上となります。チャンネル登録されるかはお任せいたしますので、もしよければもう一本動画を見ていただければとても嬉しいです。最後までご視聴いただきありがとうございました。